松下を訪れた際には鉄道の旅にも出られます。三水駅のカラフルなペイント電車から目が離せません。松下には地図上では見つけられない秘密スポットがたくさんあります。レトロな雰囲気いっぱいです。大稽古は松下が誇る台湾で唯一保存されている鉄道戸籍です。列車がゆっくりと社東駅に入っていくとき、最初に目に入るのは何でしょうか。鉄道の物語や、そして醤油の香りがしてきます。猫はお好きですか？高速鉄道松下駅を出たらすぐにこの場所を好きになります。アートで彩られた観光スポット、ジャスミンドリームパビリオンではジャスミンの秘密を垣間見れますよ。キャンディーはお好きですか？初期の鉄道運転列車に乗って古き良き時代へタイムスリップしましょう。松下はいつでも待っています。松下を訪れて鉄道ツアーの楽しさを体験しましょう。